はい、倉庫からお届けしてますけども、すごい台風ですね。皆さん大丈夫ですか？はい、先ほど電話が来て、内藤さんと、ちょっと僕の動画に登場したことある方であります。内藤さんとコリン先生ですね。一応今のところ大丈夫らしいです。はい、ということで、他の子たちは大丈夫かな？よし、どうぞハロー、ハロー、おいでそれはダメだ、それは言うの。はい、みんな登場。それダメなやつ。お前ダメなやつ、それ。ダメ。待て、座れ。はい、遅い。はい、はい、バズルコントロール。というわけで、遅い。もうお前こんなに嬉しい、久しぶり。うちの子たちは元気です。はい、僕が喋ると収集がつかなくなるのは昔からじゃ。力比べや。はい、ちょっと暴れんでそうね。はい、よしはい、いつもと違ってなんかアグレッシブ今日。よし動画回ってる、怒られないと思ってるだろう。ダメですよ。待て、もっとしないで、はい、もっとしないで、はい、もっとって。大変だね。よしはい、というわけでまだ今後も暴風域続きますんで、皆さん警戒してください。家から出ないでですね、避難もあれ車ダメなんですよね。だからお家でワンコが避難所ワンコ OK かどうかってダメなところあるみたいですね。はい、僕は近くの避難所がもしワンコダメだったら、僕はたとえ一人になってもここに残るという感じですね。命の危険があるんだ。命を捨てるのか、それとも犬と残るのかの選択肢がないなんて俺は信じられない。全員で生き残るんだ。嵐のネタやることがないので、うちの中で人妻とにっちょりんこ、そしたら息子さんが乱闘乱入で3ピン。はい、にっちょりんこ、やめろ、本当に乗るな。にっちょりんこしよう、キッカー、やめ、邪魔すんだ。激しい中でも、ちょっと、息子さん、
あ、奥さんもちょっと、はい、あ、よしよし、うん、よしよし、旦那ちゃんともめちゃめちゃ、ゴールデンは最高です。すげえ雨の音、僕の顔見てください。すごいでしょ、よだれまみれ、毛まみれだよ、最高だよ。はい、というわけで雨、風、すごいですけども、僕は絶好調。ご視聴ありがとうございました。